み、都が人造人間め、とうとうこの町まで。今度こそ。ゴハンさん、その体じゃ今の俺ではトランクスを守りきれないかもしれない。トランクス、君はここにいるんだ。いいな。嫌だ。ゴハンさんが行くなら僕も行く。もう十分強くなったはずだ。トランクス、人造人間の力を甘く見るな。もう足手まといにはなりません。僕、ゴハンさんと一緒に戦いたいんです。そうか、わかった。トランクス、行くか。はい。トランクス、君は最後の希望だ。もし君まで死んでしまったら、地球を守る戦士は誰もいなくなってしまう。何年か先、あの人造人間を倒す可能性を持った最後の戦士が。やめなよ、17号。ここはもうろくに人間が残っちゃいないよ。もっと大量に人間どもが隠れていそうなとこへ行こうよ。慌てるなよ。もっとじっくりやろうぜ。あっさり全滅させてしまったんじゃ、俺たちの楽しみはなくなってしまうんだぞ。孫悟飯、またお前か。今度は逃がしはしないよ。フルパワーで殺す。俺は死なない。たとえこの肉体は滅んでも、俺の意志を継ぐ者が必ず立ち上がり、そしてお前たち人造人間を倒す。そう熱くなるなよ、孫悟飯。すぐに終わらせてやる。もうお前と遊ぶの待ちだしね。バカ。必要はない。結構やるな。はあ、
こまでやるとはな。必死じゃないか、孫悟飯。余裕でいられるのも今のうちだ。すごい奴だ。このままお前たちを仕留めてやる。なんてな。がっかりさせて悪いが、俺たちはまだ半分の力しか出してないんだ。もう逃がしはしないよ。やめたら？諦めなよ。なあ、もっと必死にやれよ。ほら来いよ。俺たちを倒すんだろ。くそ、もう気が。もういい加減くたばりなよ。最後の抵抗を見せてみろよ、孫悟飯。できるものならね。俺がやられても必ず新たな精神を。もう一気に終わらせちゃおうよ、17号。そうだな。もういいだろう。
ックス、生きろ。君は最後の希望か。ごはんさん、嘘だ。トランクスはついにスーパーサイヤ人になることができた。だがその代償は決して小さいものではなかった。それから約3年後、人類の敵、そしてご飯の仇である人造人間を倒すため、ただ一人生き残った戦士としてトランクスは修行を続けていた。希望をつかめ、人造人間との最終決戦。